ああ、すいません。ちょっと紹介させてください。皆さん、こんにちは。瀬田からです。ということで、僕の家族を紹介したいと思います。メイクーンのアイン、5歳です。好きな食べ物はチュールです。嫌いな食べ物はカツオです。まあ、体重は 6.5 キロ。まあ、メイクーンの男の子の中では小さい方です。メインクーンはアメリカ原産の猫で、まあ、家猫の中でも最大品種の大きな猫です、まあ、賢さと遊び好きなことでも知られています。体長は1メートルくらい。オスの大きな子だと、まあ、8キロとかね、10キロになる子もいるそうなので、うちの子はね、少し小さめ、まあ、小さめなんですけどね、大きいです。まあ、性格は甘えん坊です。まあ、甘えたい時に甘えてくるけど、まあ、普段はね、一定の距離に離れてそばにいることが多いです。まあ、遊び好きでもあるので、ある意味大変です。わがままなところもあって、自己主張がね、強い時もあります。まあ、そこら辺は誰かさんに似てきたんじゃないかなと思っています。まあ、食べ物の好き好みははっきりしています。カツオ系がね、大嫌いです。まあ、揚げると砂をかける仕草をしていきます。まあ、この大きさに見慣れてくると、まあ、外でね、たまに見かけるノラたちが小さく見えてきます。こんなことがありました。まあ、奥さんが LINE で仕事帰りに、まあ、子猫がね、いて甘えてきた、超かわいいって言ってね、写真をね、送ってきたんですが、まあ、どう見ても性猫ですよね。まあ、これくらい感覚が鈍ってしまいます。まあ、でもね、すっごくね、かわいいんですよ。まあね、かわいいと言ったら皆さんね、気になってると思います。いや、気にしてください。気になってください。セタカラからオリジナルブランドイエミッティのつなぎ、新色がね、出ました。僕たちが普段家のリフォーム、まあ、DIY でフルリノベーションしている時に着ている作業着、その新色になります。まあ、もともと白いつなぎ、まあ、きなりの方がね、正解ですかね。まあ、そのつなぎを製品染めで墨色に仕立てました。まあ、製品染めの特徴でもある、まあ、少しね、かすれたかのような微妙なね、色合いが出て、まあ、温かみのあるカラーに仕上がっています。雰囲気がね、また違って見えますよね。まあ、この色はこの色でかっこいいです。まあ、これからの季節、暑くなってきますよね。まあ、つなぎの袖を腰に巻いて着こなすスタイル、まあ、普通だとね、ずるずる下がってしまいますよね。でも大丈夫、イエメッティのつなぎなら、まあ、サスペンダーがついているのでかっこよく決まります。またね、綿 100% なので、まあ、溶接とかグラインダーとか火とかね、火花とか熱がね、出る作業にも適しています。まあ、ポリエステルとかナイロンが入っていると、まあ、熱でね、溶けたり縮んだりしてしまいますからね。綿 100% だと肌触りもいいです。ビッグシルエット、まあ、ドロップショルダーに身幅がゆったりと作ってあります。まあ、最近のトレンドも入れつつ、まあ、着た時のシルエットにこだわった一着となっています。まあ、服ってね、デザインよりシルエットがね、一番大事で、まあ、一番ね、難しいんですよね。まあ、物を作る時、まあ、道具やね、工具にこだわりたいですよね。まあ、作るものの材料とか素材もこだわりたいですよね。そして作ったもののデザインやクオリティもこだわっていきたい。まあ、だったらそういったものを作る自分たち自身もこだわっていきたいですよね。まあ、そういった人たちに向けて作ったブランドがイエメッティです。まあ、こちらの商品はショップ .setakara.com から購入できます。まあ、セタカラを検索すれば出てくると思います。ご興味のある方はぜひよろしくお願いいたします。 DIY 系の YouTuber の皆さんもぜひ、まあ、DM をね、いただければ安くいたしますので、ご連絡をください。オリジナルのロゴとかもね、入れやすい作りになっていますので、ぜひね、オリジナルカスタムしてください。はい、あとインスタグラムもやっています。こちらもよろしくお願いいたします。今日撮ってた動画、マイクが入っていなくて編集ね、大変でした。まあ、しかしね、動物系、猫系の動画ってね、編集大変ですね。まあ、慣れてないからかな。まあ、動物って思うように動いてくれないじゃないですか。あ、可愛いと思った瞬間カメラ向けても、なんかね、そっぽ向いたり、カメラの匂い嗅いだり、スリスリしたりね、まともな絵がね、なかなか撮れないんです。まあ、基本寝てる時かゴロゴロしてる時ぐらいしか撮れないんですよね。なんかコツあるんですかね。まあ、アインの動画、まあ、ご要望がね、多ければまた作ろうと思います。
ご視聴ありがとうございました。